おいすー、イモナレフです。今回もジョジョラストサバイバーやっていくよ。今回はペア戦のホルホース視点だよ。最後に勝つのはこの俺よ。相方はジョウスケ。よっ、頼むぜ。ホルホースはアップデートで曲がる弾丸とアルティメットスキルが大幅強化。特にアルティメットスキルの強化具合が凄まじく、集団性の向上により火力を発揮しやすくなり、使用可能回数も最大3回に増加。1回目の解放レベルも4から3に減っているので、とにかく活用の場面が増えたよ。ぶっ殺してやる。この試合はプレイヤー20人のフルマッチ。レベルマックスになるために1人当たり魂のチップは5枚必要なわけだけど、手軽にチップを奪えるダービーの資格は20体なので全然足りない。そういう時アルティメットスキルを打つのに必要なチップが少なくて済むキャラはとても有利。早速プレイヤーと交戦になったけど、近づかなくても手出しがしやすい射撃キャラは動きやすいね。しかしさっきダウンを奪ったダービーの資格もいるし、深追いはしないでおこう。レベル1では曲がる弾丸すら打てないからね。俺ならやれる。さて自分も相方も全然魂のチップが足りていない。ここは乱戦地帯を狙っていくしかないな。食らいやがれ。おっと、3回し出したな。近くにジョルノ、遠くの方にミスタカ。ジョルノは防御スキルも持っていないしエリアが広いうちからガンガン狙っていきたいけど、ここは遮蔽物が多いな。ぶっ殺してやる。甘ったれんなよ。相手がばらけている今がチャンス。どんどん手を出して削っていこう。しかしこの地形は起伏が激しくて、自分からも相手からも射撃が当てにくいな。甘く見たな。今度は背後で孤立しているジョルノだ。ぶちのめしてやりますよ。ナイス援護。俺が判決を言うぜ。ちょっと待ってよ。うわ、ボルナレフもいたのか。さっきのジョルノのフェアじゃないようだけど、逃げ足と相方がいるおかげで追撃が来ないからまだ安心。ジョルノを起こされないように警戒しながらミスターを迎え撃とう。飛んだところで邪魔が入ったが。油断したぜ。逃げるなら必死に逃げんかい。必死によ。くそ、こんなんで終われるかよ。来る。やりおるぜ。焦らせんなよ。うむ、取り逃がしたか。この場面、エリアの範囲外でジョルノのチップが落ちているので、ホルホースならダッシュで無理やり取りに行ってもよかったんだよね。この段階ならエリアダメージも少ないし、ライフのダメージならジョウスケに直してもらえるからね。おっと、またプレイヤーのペアか。こいつは戦闘が避けられそうにないな。高台から隙を見て挟み撃ちだ。やってやる。よし、完全に背後を取ったぞ。もう一人がどっかに行ってしまっている今がチャンスだ。ドララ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 ラ。じゃあこれは今だ。ドラ。ナイスー。もう一人はジョルノだな。弾丸だってスタンドなんだぜ。起こしに来るにせよ逃げるにせよ、先にダウンを取ったこちらが有利だ。よし、降りてきた。ドララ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 ラ。ドラ。やって近づきすぎた。ドラ。ジョウスケの火力の高さは頼りになるなぁ。ほんとここで私がレベル4になってもアルティメットの回数が増えるわけじゃないので、相方に譲ろう。うっす、頼むぜ。クレイジーダイヤモンド。ジョウスケも相方の体力を回復できるありがたい能力持ち。やべえ、よし見てこよう。もうエリア縮小が迫ってきていたか。ついに会えたな、てめえ。やりゃいいんだろう。この状況はもうぶっ放すしかない。エリア際を背負ってようが、枚数有利を作ればなんとかなる。ここで倒せればかなり有利だ。ドラ！俺たちは無敵だ。無敵のコンビだぜ。アルティメット一発使って2発分返ってきた。これはでかい。ラッキー。あとは相方に回復を取ってもらおう。カモーン。さて、安全地帯を確保しながら終盤まで様子見かな。おっと、近くに誰かいる。どっちが早いか勝負ってやつだぜ。ちょ、やべ、俺のは弾丸だってスタンドなんだぜ。食らいやがれ。ヘイヘイヘイ。来る。すっごいうまいこと避けられた。しかし安全地帯はこちらなので追い払えただけで十分だ。あとはここから手出しできるだけするかな。アイテムの確保が難しいペア戦では特に一発一発がこちらの有利に傾く。残りの一組もジョウスケとホルホースか。多少食らっても相方に直してもらえるので強気に行こう。食らいやがれ、てめえ。さっきのミスタか。しかしこういうシチュエーションはホルホースが有利だ。
俺のスタンドはハジキだ。弾丸だってスタンドなんだぜ。よし、高台から降ろせたな。うっす、頼むぜ。クレイジーダイヤモンド、結構食らったけど問題なく回復、ほんとありがたい。やってやる。さあここが正念場だ。アルティメットで一気に突破口を開く。アイアイさ、おめえをぶっ叩いてやるっすよ。てめえ、来る、打ち負けがれ。うわっ、ギャー、何者だろうと許さねえ。ドラララララドラ。グレートですよ、こいつは。最後やられてしまったけど、きっちり相方が決めてくれて勝利。空中でプッツンしながら完成ですごい距離移動して詰めてたな。ガンガンプレイヤーを倒してくれた上に回復まできっちりしてくれて、本当に頼りになるジョースケだった。こちらもアルティメットぶっ放しまくって、やるだけのことはやれたかな。それでは次の対戦行ってみよう。今度の相方はジョータロウ。18人マッチで周囲にプレイヤーだらけなのでもたもたしてられない。人数もさることながら今回も上位ランカーだらけでヤバい。甘く見たな。いきなり乱戦状態だ。とにかく魂のチップを確保しないといかん。お、このダービーの資格は相方に譲るか。ジョータロウはブロッキングがないと始まらないので、相方にいるときは最優先でチップを回そう。行くぜ、アイアイサー。くらいやがれ。やはり前衛と後衛といった役割がしっかり分かれているペアはどんな状況でも対応しやすい。さあどんどん行くぞ。ぶちまけやがれ。ああ、パワー比べをしてやるぞ。しまった。やってやる。ああ、隙を生じぬ二段構えだ。旦那よ、危ねえぞ。よし、これでチップを大量確保だ。最初にダウンを取った華強院のペアがいたのか。相方が体を張って迎撃してくれたおかげでなんとか横槍を入れることができた。今のほんの20秒そこらで結構な数のプレイヤーが減ったな。この後魂のチップが確保できるかどうかもわからないので、相方にレベルマックスになってもらおう。あとはひたすら矢探ししてアイテム集めだ。お、こいつはついてるぜ。なんと魂のチップが落っこちてるじゃないか。ラッキー。ここらでプレイヤー同士の相打ちでもあったかな。ちょっと待てよ、俺はそんなつもりはないぜ。思わぬところでレベルマックスになれたので、集団までもう無理に戦うことはないな。カモン。あとは最低限迎撃するだけにして、体力を温存しながら終盤に備えよう。この辺りまだまだプレイヤーがいるから、まともにやり合っていたらこちらが持たない。近づかせないように射撃だけはするけどね。てめえ、ザキンじゃねえ。このまま半時計回りに行けば戦闘を避けながら安全地帯を確保できるかな。こんなところにもチップが落ちてた。各方面で相当熾烈な戦いがあったのが伺えるな。安全地帯はこの辺りなので、建物を確保してしまおう。頼むぜ。やれやれだぜ。ジョータロウのおかげで建物に踏み込む時も安心。これでひとまず安全が確保できた。あとはエリアが縮小するまで様子を見よう。残り6人。そろそろ攻め時だな。まずは相手の位置を確認してポジション取りをしよう。おっと、ブチャラティがステッキーダイブを使った音だ。さらに相手が時止めを使った。ここはホルホースのアルティメットで突破口を開く。スタークラッシュザ・ワールド。このままぶち壊させてもらえず。うまい。まだトキトメが残っている方のディオ様からダウンを奪ったぞ。残りはブチャラティか。ぶっ殺してやる。やらせてもらう。てめえ、ザキンじゃねえ。振り切れた。潜られたが、その前に結構削ったぞ。挟み撃ちにするぞ。やれやれだぜ。最後こちらの動きが雑になってしまったけど、相方がきっちり取ってくれて勝利。
あの場面は突っ込むよりも相方のそばで戦ったり加速で距離を取ってアルティメットをぶっ放すのが正解だったかな。先にダイブを使っていたのが分かっていたからアルティメットの回数で押し切れたしね。それではご視聴ありがとうございました。